中国は日本を攻めてきますか？何度も言ってると思うんですけど、台湾というのは中国の土地ですというのは中国は言っていますと。で、台湾というのを台湾省と呼ぶんですけど、台湾省と呼ばれる地域というの中に、魚釣島という島も含まれています。魚釣島は日本語で言うと尖閣諸島の島なんですよ。で、八百山諸島の一部も含まれていて、日本の領土の一部を中国の台湾省ですよと言ってるので、中国はそこを中国の領土だと言っているんですよ。なので台湾は俺たちの国土だよね。俺たちの国土は自由に使うよねってなると、それは魚釣島も使うってことですよね。っていうことになるので、その台湾というのを守らなきゃいけないよねというのは僕もそう思いますと。ただ、どうやって守るんですかっていう時に、国会で台湾が攻められたら中国に攻めますよっていうのが、守るではないのですよ。中国が何かやらかした時に、中国以外の国にトラブルが起こらない形で、中国を封鎖することができる状況をゆっくりと作るというのが正解だと僕は思ってるんですよ。レアメタル、レアアースの埋まってる量でいくと、世界中で埋まってる量の半分ぐらいが中国にあると言われていて、ボリビアとかのレアアースは使えないので、技術的な面だったり、権利的な面だったり。で、実際ちゃんと生成して製品として使える形でレアアースを輸出してるのは世界でいくと7割から8割ぐらいが中国製なんですよ。なので、ネクスペディアだって。オランダの会社でパワー LSI かなを作っているフィリップスのもともと子会社で自動車とかに使われる半導体のを作ってるチップメーカーなんですけど、そこがね、中国に買われたんですよ。で、中国に買われて、中国に半導体を輸出したりとか、先進技術を中国に対して下ろしたりしたらダメだよっていうのをアメリカが始めたんですよ。で、アメリカが始めて、もともとフィリップスの子会社だからオランダにあるんですけど、でも中国に買われたので、本来中国の会社なんだけど、そこの技術で製品は中国国内で作ってるんですよ。中国国内で作っているものを普通に世界中に出していて、トヨタとか日本の自動車会社でも買ってるんですけど、でそこでオランダにあるネクスペリアっていう会社をオランダ政府がある種差し押さえのようなことをしたんですよ。防衛製品を扱っているので、本来中国の会社なんだけど、これを中国のものではなくオランダ政府のものですってしちゃって、で、中国がふざけんなと。だってもともとどう考えても中国のものなんですよ。フィリップスから買ったの中国のメーカーだからね。でもそれをアメリカさんがいろいろ言ってて、ちょっと怖いから、オランダ政府としては差し押さえさせてしまうんでよろしくみたいなこと言われて、いや、したらもう中国国内からその製品出さねえよっていうので、輸出やめちゃったんですよ。トヨタとかはある程度在庫あるんだけど、メーカーによってはホンダがなんと3ヶ月分ぐらいしかないとかで、今年のその自動車の製造台数自体が減るだろうと言われてるんですよ。他の代替のものが作れないので。という形で中国が半導体を制限すると、世界中にそういう影響があるよねというのが現状です。なので、それを減らした形で、なんとか中国が取りやめるぜって言ったとしても、他の国が何の問題もなくできるよねっていうのを徐々にやらなきゃいけないんですよ。昔尖閣諸島のところで揉めた時に、レアアース出さねえよって言われて、日本が中国依存良くないよねっていうので、別の国から買うようにするとか、オーストラリアから買うようにするとかやってるんですけど、でもまだ中国依存は高いんですよ。なので、中国依存が確か今5割ぐらいかな。で、これを2割とか3割までにしますと。肥料も今6割ぐらいは中国のリン酸アンモニウム買ってると思うんですけど、で、それも3割ぐらいまで抑えますとかっていうのができた状態であれば、台湾になんかしたら、ヨーロッパもアメリカも日本も中国に対して経済制裁しますよっていう形で脅すというのが可能になるんですよ。それは今粛々と中国に依存しない状況を作らなきゃいけないのに、今の段階でやったりますよみたいなことを言ったら、それ日本だけ経済的に破綻するじゃん。ダメでしょそれっていう。なので長期的にどうするべきかっていうのと、短期的に今何をするべきかっていうのがずれちゃってるんですよ。長期的視点を持ってない人が今日本政府を運営しているので、そりゃ失敗すんじゃねえのっていう。中国が台湾に武力侵攻したらトランプ大統領は軍事介入すると思いますか？これが結構難しいところで、アメリカのね、軍隊のね、結構偉い人が言ってたんですけど、アメリカの軍隊というのは世界で一番強いです。これは間違いないことです。なんで強いかというと、空母というものを使って飛行機で攻撃するというのはできるようにしているので、世界中どこで戦争があったとしても、アメリカの空母も行きますとか、制空権を抑えて、その後海兵隊が陸から行きますっていうのを、世界中どこでも行ける能力を持っているので、世界最強であると。この前提はまず置いといて、
中国の軍隊というのがどのように使われているかというと、中国の周りで戦う時に最強な作り方をしていると。要するに世界に対して、じゃあブラジルと戦争しますって言ったらアメリカ強いと。ウガンダと戦争しますって言ってもやっぱアメリカ強いと。でも中国は中国の周りで戦うんだったら俺たち強いよねという戦力と武力の組み方をしてるんですよ。なので軍隊の偉い人が言ってたのは、戦争が始まった時に仮にアメリカと中国が戦争開始となった瞬間に何が起こるかというと、太平洋にあるアメリカの空母に向かって超音速ミサイルがとんでもねえ量いっぱい来ます。超音速ミサイルとは何ぞやっていうのがイランにイスラエルから撃たれたやつなんですけど、めちゃくちゃ速くなるとパトリオットとかで撃ったとしてもそれで迎撃できないぐらいの速さで飛んできて対象物にぶつかるっていうミサイルがあるんですよ。でこれがただ一発ぐらいだったらワンチャンパトリオットでも当たる可能性があるんですけど、アイアンドームっていうのでもう大量に撃つっていうのをイスラエルがやって、ミサイルが来ても大丈夫ってやってるんですけど、これをアメリカ軍の空母というのは残念ながらそこまでの対空ミサイルを持ってないんですよ。日本のイージス艦とかが横にいて、イージス艦がバンバン守るんだったら、イージス艦のミサイルの数だけは防げるんですよ。ただ、イージス艦が何個対空ミサイルを持ってるかというのは、情報として中国は持っています。なので、アメリカの空母の周りのイージス艦の対空ミサイルの量を、プラス1の量を撃ったら必ず当たるんですよ。で、それが当たって空母が動けなくなると、制空権を取るために飛行機を飛ばすのができなくなるんですよ。っていうのは、中国は分かってるんですよ。で、そういう装備を中国はもう持っているらしいんですよ。どこからミサイルを飛んでくるかっていうのも分からないようにしてるし、ミサイル発射基地もいろんなところに置いてて隠蔽しているので、そこのプラス1で撃たれたらもう空母が使えなくなりますと。空母が使えなくなると制空権がない状態なので、海兵隊を送ったとしても上から戦闘機とかにミサイル撃たれてしまうので、そもそも台湾だったり中国に寄れないんですよ。で、さらに台湾を中国が抑える時っていうのは、台湾と中国は数時間で届くんですよ。近いからね。でも沖縄に代わりに空母がいたとして、沖縄の空母が動けなくなりましたってなると、今度はじゃあグアムから送りますとか、カリフォルニアからアメリカ本土から送りますっていうと、もう何日もかかるんですよ。そうすると時間軸でいくと台湾に上陸した後なんですよ。で、台湾に中国兵が上陸してしまったら、もうアメリカは攻撃できないんですよ。台北にミサイル撃ったら台湾人に当たるのか中国人に当たるのか分かんないじゃないですか。なので中国の海兵隊的な人が台湾に上陸してしまった時点で、もうアメリカ軍は攻撃して誰に当たるか分からないからミサイル撃つはできなくなるんですよ。で、そこにじゃあ中国の兵隊と台湾の兵隊がいる中に白兵戦でアメリカの兵隊送り込むかって言ったらもう泥沼ですよ。ベトナムで泥沼でやって失敗してるので、海兵隊を持ち込んで泥沼というのはアメリカ軍はやらないと思うんですよね。準備が完全にできてる中国と準備ができてないアメリカがせーので戦争すると、多分トランプ大統領が軍事介入するかどうかの判断をするまでの間に、もうアメリカが軍事介入してもしょうがない状態まで持ち込まれてしまうのではないかというふうに言われています。中国って台湾を軍事的な方向も含め、政治的な方向も含め、文化的な方向も含めコントロールできるようにしたいよねって思い続けて早50年で、その国の準備に比べたらアメリカは別に台湾を守るための準備というのはしてないわけですよ。アメリカが世界中に空母を送り込んでアメリカ的な武力が使えるような状態というのをずっと50年戦後ね作り続けてるんですけど、台湾という戦地に特化した戦力は作ってないんですよ。でも中国は台湾海峡という戦地に特化した武力をずっと作り続けてる国なので、これは戦ったら勝てないよねっていう風なことが言われているので、なので勝てるんだったら軍事介入すると思うんですよ、アメリカも。ただ勝てない時にアメリカがやって台湾どうせ守れないのに中国に戦争を挑んで泥沼になるんだったら、もう何もできないんだったら介入しないという方がアメリカにはメリットがあるよね、利益があるよねという判断をするという可能性もあるんじゃないかなというふうに思います。強いではなく局所的な強さなんですよ。アメリカというのはドイツにも基地があるし、イタリアにも基地があるし、オーストラリアにも基地があるし、で南米にも基地があるしっていう形で世界中に基地を置いて世界中に空母を置いてというので世界一の軍事予算を使ってるんですけど、中国は中国近郊に対してその予算をつぎ込めるので、エリアに関して使ってる予算で言ったら中国の方が全然予算多いんですよ。中国のエリアを守るため。
なので日本ってその日本国という、ほんと狭いところに、軍事費で言うと世界で5番目とか、それぐらい使ってるんですけど、なので、その地域に局所的に使ってるところのがやっぱ強いんですよ。しかも中国と台湾めっちゃ近いじゃんっていうのがあったりするので、なので中国が強いというより、地理的な状況だったり、そこの軍事費をどこに集中して投下するかっていうところでいくと、そりゃ中国はなかなか強いよねっていうことなので、沖縄に米軍基地がある。空母がダメになったとしても、沖縄の空港から飛行機が飛ばせるよねとか、ヘリが飛ばせるよねとか、沖縄の方から海兵隊の人たちが行けるよねっていうのがあれば、グアムから行かなかったとしても、数時間で台湾まで行けるんですよ。台湾を守るというのであれば、中国が台湾と言ってる地域というのは尖閣諸島も含まれるので、日本及び台湾を守るのであれば、アメリカに米軍基地があって、そこに嘉手納基地だったりとか、辺野古の基地だったりというので、航空兵力をアメリカが沖縄で持っているということが重要になるんですよ。前ちょっとオスプレイが部品を落としたとかトラブルになったと思うんですけど、オスプレイもヘリコプターとして上昇するんだけど、上昇した後は飛行機と同じ速度で飛べるので、短時間で台湾まで行くことが可能なんですよ。ヘリは言うても飛行機に比べたら遅いんで。っていうところで、飛行機のような滑走路がなかったとしても、飛行機のような速さで戦力を発揮することができるオスプレイっていうのは沖縄にいた方がいいよねっていうのは、尖閣諸島、八重山諸島を守る上では重要なんですよ。ただこれをいなくなった方がいいって言っている人たちっていうのがいるんですけど、それは日本の人たち、沖縄の人たち、八重山諸島に住んでいる人たちを守れなくするというのは果たして良いことなのでしょうかっていうふうに僕は思うんですけどね。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。